私の人形さばき見せてあげるわ。私の人形さばき見せてあげるわ。踊りやばいな。操られるままに。そら。コツメ、安心なさい。全力は出さないわ。あら、どうや。何すんの。私の人形さばき見せてあげるわ。全力は出さない。こういう場合、あんまり長居するとろくなことが起きないんだよな。どうや。そら。やっ。でやっ。なかなかいい味じゃないか。こういう場合、あんまり長居するとろくなことが起きないんだよな。
私の人形さばき見せてあげるわ。あげなさいままに。この包囲も踊りに抜け出せると思わないでままに。私の人形さばき見せてあげるわ。踊りなさい。操られるままに。こういう場合、あんまり長居するとろくなことが起きないんだよな。どうよ。安心
これはうまいな。なかなかいい味じゃないか。これはうまいな。抜け出せると思わないことね。味じゃないか。お、これはうまいな。踊りなさい。操られるままに。こういう場合、あんまり長居するとろくなことが起きないんだよな。何すんだ。こういう場合、あんまり長居するとろくなことが起きないんだよな。私の人形様にも見せてあげるわ。抜け出せると思わないことね。
かなかいい味じゃないか。味じゃないか。お、これはうまいな。なかなかいい味じゃないか。場合、あんまり長居するとろくなことが起きないんだよな。
こういう場合、あんまり長居するとろくなことが起きないんだよな。私の人形さばき、見せてあげるわ。どうや。てっ。
ういう場合、あんまり長居するとろくなことが起きないんだよな。こういう場合、あんまり長居するとろくなことが起きないんだよな。味がする飲み物だな。
なかなかいい味じゃないか。そうか。
なかなかいい味じゃないか。なかなかいい味じゃないか。これはうまいな。なかなかいい味じゃないか。私の人形さばき見せてあげるわ。何すんだ。どうよこいつ。痛いな。どうよ。なかなかいい味じゃないか。
ねあんまり長居するとろくなことが起きないんだよな。ろくなことが起きないんだよな。私の人形さばき見せてあげるわ。なかなかいい味じゃないか。これはうまいな。
私の人形さばき見せてあげるわ。抜け出せると思わないことね。なかなかいい味じゃないか。やっ、そうか。こっちね。あんまり長居するとろくなことが起きないんだよな。そうか。
そら何すんだ。あら、どうや。何すんだ。どうや。やそら、やそら。こういう場合、あんまり長居するとろくなことが起きないんだよな。痛いな。こいつめ。私の人形さばき見せてあげるわ。なかなかいい味じゃないか。なかなかいい味じゃないか。
こいつめ痛いな。面白い味がする飲み物だな。Thank you.
なかなかいい味じゃないか。私の人形さばき見せてあげるわ。あれ、もしかして行き止まりか？よく見てマリサ、まだ先があるみたいよ。あそこでぼんやりと光っているのは。あたいの松明で狂うほどに成長するといいわ。見るからに怪しげなやつだな。あなた一体何者よ。こんなところで何をしているの？あたいは地獄の妖精クラウンピース。この真珠に栄養を与えて。ってどっちも妖精じゃなくて地上人じゃないのさ。なんでこの国には妖精しかいないはずじゃ。まあいろいろあってね。詳しく事情を説明してほしいって言うなら後でいくらでもしてやるぜ。それよりもだ、大聖霊樹の様子がおかしいみたいなんだが、ひょっとしてお前の仕業か？知りたいか？ならばあれを見るがいい。あれは、何？あれはメモリーコア、この大聖霊樹の中枢さ。あそこには大聖霊樹が集めた感情エネルギーが蓄えられているんだ。本当なら感情エネルギーだけを吸い取って記憶は持ち主に返すらしいけど、
いやいや、そんなのもったいない。記憶も吸い取ったままにしておいた方がこの真珠のためになるんだぜ。この木が成長すれば妖精はハッピー。みんなの記憶が吸われたままになればいたずら大成功で、あたいもハッピー。さあ、もっともっと記憶を吸い取るスピードを上げていくよ。リッツルナティックタイム。結局こいつが犯人なんだな。養分の過剰摂取で木が枯れたりすることを知らないのかしら。息を吸いっぱなしじゃ人間は生きていけないってね。そうそう、それに今この木の外では大騒ぎになってるんだぜ。なんたってフェアリーキングダムの王様であるこの私が出張るくらいだからな。フェアリーキングダムの王様？あなたが？人間が妖精の国の王様になんてなれるわけないじゃない。ずいぶんと悪質な冗談ね。嘘で汚れて地獄に落ちてしまえ。シャンハーイホーラーイ。やれやれね。来るわよ王様。ああ、行くぜアリス。じゃないの。見えないでしょ、私の意図は。離せ。さてと、大精霊樹は今感情エネルギーだけじゃなく記憶まで吸いっぱなしの状態なんだろう。どうすれば元に戻せるんだ。あのメモリーコアが悪いってんならいっそのことぶっ壊すか。力技はやめなさいよ。でどうなの、地獄の妖精さん。メモリーコア
に刺激を与えなければそのうち元に戻るはずだ。一応聞くけど、刺激を与えるとどうなるのかしら。何が起こるかは保証できないぜ。だってさ、よかったわね、何も考えずに壊さなくて。冗談に決まってるだろ。とにかくこのまま放置しておけばいいんだな。らしいわね。それならさっさと外に出ようぜ。妖精たちにもメモリーコアに刺激を与えるなって伝えなきゃいけないし。あたいはどうなるのさ。このまま縛って外まで運ぶわ。二人とも手伝ってね。上海ほーらーい。うわあ、はあ、上海ほーらーい。なぜ。ここは？というわけで。本当に王様だったのか。それにあんたたち、最近姿を見かけないと思ったらこんなところにいたのね。こっちのセリフよ。勝手なことしてくれちゃって。この国を作るときに誘ってあげようとしたんだけど、あなたいつもフラフラしていて、どこにいるのかわからないんだもん。あれ、お前ら知り合いだったのか。うん、前に白麗神社の花見でいたずらを。地獄の妖精も地上の妖精もやってることは変わらないな。その話は置いといて、ひとまずは地震とか木の根が枯れるとかいった現象は収まったみたいよ。おお、これで一安心だね。あとはそのメモリーコアってやつにちょっかいを出さなければいいんでしょ。ああ、そのはずだ。でも普通の妖精の力じゃちょっかいにすらならないと思うよ。あたいは別格だがな。さすがあたい、地獄の妖精は伊達じゃないぜ。一体マリサ、ちょっと来てちょうだい。お、
なんだこりゃ！木の根が地表から突き出してきているのよ。この根、大精霊樹のものだとは思うけど、すごく嫌な感じがするわ。おいおい、帰ってきた途端にこれかよ。帰り道も結構大変だったん。あれ、どうやって帰ってったんだ。歩いてだっけ。マリさん、こんな時にふざけないで。もしかして記憶を吸い取る力が強まっているの。大変だよマリサさん、アリスさん。地表から突き出してきた木の根が妖精を攻撃しているの。マジかよ、大丈夫なのか。今のところ怪我人は出ていないわ。でもこのまま木の根の攻撃が続いたら最悪、この国は歴史からその存在を消すことになるでしょうね。くそ、どうしてこんなことに。メモリーコアに刺激を与えなければ問題はないんじゃなかったのかよ。その間違いがあったらいけないと思って、私はずっと木の内部の気配を探っていたんだけど、異変が起きる少し前、根の先の方に生き物の気配を感じたの。多分メモリーコアがあるって言っていた場所だと思う。きっと誰かがメモリーコアを刺激しちゃったんだよ。お願い、この国を、私たちを助けて。一難去ってまた一難ね。おいおい、冗談じゃねえぞ。どこのドイツだ、メモリーコアを刺激しやがったバカ野郎は。壊そうとしていた人の言うセリフじゃないわね。この私を怒らせてただで済むと思うなよ。やれやれ、またあそこまで行かないといけないのね。